はい、ヒュッ。はい、お願いいたします。では先生、少し香取神道流について語っていただければと。はい、嬉しいです。天真正伝香取神道流、天真正伝、天真正っていうのは香取神宮のことで、香取神宮飯田佐長位祭が今からですね630年前、生まれまして、その頃は戦国時代に入る大きな戦いがあって、それから10年後ずっと戦国時代に入るんですね。それで当然飯田佐長位祭は剣を習い研究しまして、それで香取神宮に1000日の願をかけていただいたのが香取神道流。それで今香取神道流、一言で言うと今現在剣道として行われている日本剣道、これの源流となっています。これが香取神道流なんです。それで香取神道流には薙刀槍、両刀小太刀、甲冑をつけた時の剣術、甲冑を脱いだ時の剣術、武芸18般と呼ばれているものが全部あります。もちろん柔術、そういったものも含まれてますね。ただ長い歴史の中で亡くなっていったものもあります。例えば弓道ですとか、癌が現れてからですね、弓道が廃れたと、そういったものもあります。それで飯田佐長位祭が出る前までのその武道っていうのはほとんど飛んだり跳ねたりで、体の大きいものが小さいものに勝つと、力の強いものが勝つ。ところが香取神道流技的なものを作ってからはですね、小さいものでも大きい人に勝てると、 それが天真正伝香取神道流です。それで今の天真正伝香取神道流は制度的にはですね600年前とほとんど変わらない。例えば結伴をしてですね、入門をして、それで、技術を学ぶと。それでその技術の中には甲冑をつけた技術、甲冑をつけた技術とその甲冑を脱いだ時の技術、これの違いはですね、例えば甲冑をつけた時は攻撃に対して一歩引いて、対応すると。ただ引いて対応するからといって、受ける暇があれば切れという言葉がある通りですね、受けた時には相手に入っていると、人を切っていると。ところが香取神道流の技術を盗もうと思って見ても何やってるかわからない。これはですね、技が連続して 一つ一つの技が組み合わさって、それで体を鍛え、心臓を鍛え、肺を鍛え、筋肉を鍛え、過酷なですね実践において耐えられるような体力をつけると、そういったものも含まれています。そして今度甲冑を脱いだ時の技っていうのはですね、攻撃に対して一歩引くんじゃなくて今度前へ出るんです。前へ出るということは、前には三尺六尺九尺の前ってあるんですけども、三尺の前、要するに触れれば剣が相手に届く前なんですね。これは当然一歩前に出るっていうことは死の前、三尺の前に入ることですから、入った途端に相手を倒す技じゃないとダメなんです。そういった技が組み合わさってできたのが甲冑を脱いだ時の技術と、
こういう違いがあるんです。あの少し、現在においてのカトリシントリューといえば、うん、あのもうまさにあの今日ここで何を行われていますかという感じで、はい、今日はですね、まず表の太刀を甲冑をつけた時の太刀をまず3本目までやりますと、今度居合を教えます。居合を覚えますとですね、要するに居合っていうのは夜暗いところで、敵に対する技、それと刀と木刀は普段練習するのは、木刀で練習してますんで木刀と刀は違います。刀になれるための居合、それと表の剣術が終わりますと今度棒術ですね。棒術っていうのは、薙刀が折れ槍が折れた場合に即に 棒術に変わると。ですから槍のつく、薙刀の切る、そういったものを合わせたのが棒術です。そしてその次に習うのが薙刀。薙刀は2種類ありましてですね、女性が使う鉢を持って使う薙刀と大薙刀といいまして、香取神道流のように真ん中を持って使う、そういった武器で1対1の戦いに関しては薙刀が一番強い武器なんです。ところが南北朝からですね、槍が開発されまして、室町時代になってそれが薙刀と同じような作りになって、集団の戦いになって、例えば騎馬隊を防ぐ、あるいは全員が並んでですね、槍ぶすまというように、その槍を前にしてどんどん突き進むという、こういう集団の戦闘に変わってきたために、長いものを2つ持って、行くわけにいきませんので、薙刀を置いてみんな槍を持って出かけると。そして騎馬隊とかに、対してその騎馬隊を防ぐ、そういったのが槍なんですね。これはあの例えば織田信長なんかが出た頃は三元の槍、5メーター40センチの槍を開発しまして、5メートルですね、長い槍をね、あの作った、そういったこともありましてですね、薙刀から槍に変わって、ただ薙刀が得意な人は後ろからあの薙刀を持って前の先頭の集団から外れると、そういった人もあの何人かはおりました。はい、ありがとうございます。あとちょっとだけ、本日この学にいらっしゃる学生さんはどれくらいいらっしゃるか、少しでも新務官について、ああそうですか、新務官がいらっしゃるかとか、確かに多分少しどんな例が依頼のか、はい、外国人がいっぱい、学官に今どういうもんですよみたいな、はい、以前はですね、外国人には教えないっていうあの規則って言いますか、そのあれを取って形を取っていたんですけども、ドンドレーガっていうものが戦後ですね、うちに参りまして、もうそういう時代じゃないよと、これから外国人でも何でも門を開いてたくさんの方にその香取神道流を入門していただいて、経験していただきたいと、日本の武術ってものはこういうものであると。そのどんどん映画さんっていう人は柔道剣道全部合わせると60何段にもなるという、とてもその武道の世界では有名な人でした。その人がですね、香取神道流を覚えたらもう他には何もいらないよと言ってくれたんで、ああ香取神道流っていうのはすごいんだなと。そしてドレガーさんのおかげでですね、ヨーロッパ、そういったところを演舞して回りまして、今から38年前ですね、そのおかげで外人の方がたくさん見えるようになりました。おかげさまで新聞館でも今ですね、2000人ぐらいのその門人の方が入門して、
どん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 増える一方で、今50カ国以上のですね、外人の方が練習に参加していただいていると、こういうことになっています。はい、はい、もうありがとうございました。はい、アイパーさんのパフォーマンスはどうですか？ちょっとすみません。アルパはですね、ある時テレビ会社の人と来まして、そのタイトルがですね、You は何しにという、今から5年6年くらい前かな、5年前ですね。突然来ましてですね、それでうちへ来る外人の人はみんなその You は何しにのスタッフの方が空港で声をかけられると逃げておったんですけども、アルパは初めて日本へ来たんだと思います。はい、それどういうものかわからないんで一緒に来たんですね。はい、それでその通りです。それで有名になりまして、ただ彼はね一生懸命やってましたんで覚えるのも早くてですね、ただ仕事の関係でその練習日に来られないということもあって今ちょっと遅れた状態になってますけど、最初の頃はですね覚えるのが早くて他の人よりも先んじて、それと私のセミナー外国で行われる時も一緒に行っていただいて、いろいろ通訳してもらったりですね、日本語が堪能なんでいろいろ私も助けられたことがあります。まあ、そういったことでこれからもですねアルパーは今5行の練習をしてますんで、どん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 その頑張っていただいて目録免許と取っていただきたいと思います。どうもありがとうございます。はい、恐縮です。ありがとうございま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 した。Im Prinzip, also Sensei ist einer der wenigen lizenzierten Menschen in Japan, die quasi so Art Schwertwissen verfügen. Also der ist irgendwie der so offizieller irgendwie Vertreter vom Bijutsu-Kyokai, was weiß ich, da gibt es also schon so ein Schwert, irgendwas Verband. Und was er macht ist, am Flughafen Narita, wenn dort alte japanische Schwerter, die als echt qualifiziert werden, ankommen, aus Amerika, was weiß ich, die als Kriegsmitbringsel von amerikanischen Soldaten weggenommen wurden. Wenn die ankommen im Flughafen, dann ist er zum Beispiel einer der Menschen, an die sich... der Flughafen oder das Land Japan sozusagen, der Zoll sich wendet. Genau. Mhm. Und er erklärt dann sozusagen, von welcher Zeit das stammt, was weiß ich, überprüft es dann und schaut, ob das auch überhaupt ein echtes japanisches Schwert ist, ob das Wert hat und so weiter. Mhm. Also deshalb, er kann uns sehr viel über Schwert erzählen, wie er gerade ja schon ein bisschen erzählt hat. Er hat gesagt, ich dauert einen ganzen Tag, aber jetzt lassen wir uns ein bisschen ganz kurz nur... Jetzt lassen wir uns leiten. Genau, erzählen, was dann schon... Ich glaube, er bringt gerade was ganz Altes mit. Ein echtes, oh ja. Gutes. ごめんなさい、そこまで。おや、やってしまいます。本当申し訳ないです。でも確かに居合と刀と刀っていう違いとかもあって、刀っていうのはね、こう抜きますと、これは模擬刀なんですけど、昔はね、私が新刀流始めた頃はこういうね模擬刀がなかったんです。だから。最初から真剣で練習しましたんで、初めから居合をやらないで表の立ち3本目くらいになったら居合を教えないと怪我する場合が多いんで、いまだに、表の立ち3本目やってから居合を教えてるんです。というのは昔はね、いきなり本物で始めたんで、今はこういったね便利なものができてきました。それでこれ日本刀っていうのは本当はね、刃のところは硬い金でできています。硬い金っていうのは曲がりにくいけど折れる場合がある。それでこっちの方はね柔らかい金でできてんですよ。柔らかい金っていうのは、曲がりやすいけど折れない。ですから日本刀はそれ、硬い金と柔らかい金で折れにくい、曲がりにくい。それで こっちは硬い金ね、刃の方は当然切るんですから硬くないと
でこっちは柔らかい鐘、それで普通棒で何かを叩くとビーンとこうショックがきます。そのショックをですね、この柔らかい鐘でショックが来ないように、ショックを吸収するようになってるんですよ。それで日本刀はひげも剃れる、カミソリはひげ剃れるけど木とか硬いものを切れない、ポキッといっちゃう。斧、斧は木を切れるけどひげは剃れない。ところが日本刀はね、ひげも剃れ、木も硬いものも切れるようになってる。ですから断面図を見るとこうなってる。それでこれ日が掘ってあるのはね、どうしてこういうようになってるかっていうと、これ今説明しますけど、ここだと弱いんですよ。フラットっていうか、こうただのね、これこうやると強いでしょ。うん、そうですね。こうあの鉄道もそうなんですね。ただ、ま、棒じゃなくて両脇こう削ってあるんです。それは強くなってるんです。それでこの刀を見るとですね、こういったものです。これはこう線が入ってるんです。これ本物なんですけど、線が入って刃があってね、これどうしてこれしのぎって呼ばれてるんですけど、どうして線が入ってるんだって、こうなるんです。これにこうやって線を入れるとね、丈夫なものより曲がりにくいでしょう、うん、これがしのぎなんです。はい、それでですから日本刀は柔らかいものも切れ、硬いものも切れると、そういうあれになってます。ただフラットの刀もあります。確かに平作りっていうんですけど、それとしのぎがあるやつはしのぎ作り、そういったように日本刀はね、折れず曲がらず。それであの昭和26年に戦争が終わってからね、もう刀は全部没収だということになったんですけど、それではもったいないということで、イギリスの憲兵大佐だったキャドウェル大佐、それと刀剣博士の寒山訓山先生、それから九州の細川湖、こういった人たちが日本刀を残そうじゃないか、美術品としていいものだよということで、今現在ですね、昭和26年に登録制度を設けて、登録証っていうのはこれなんです。これをつけて所有してもいいよと、ただし美術品として価値のあるもの、そういったものは所有してもいいけど、例えば大量生産で作った軍刀、ミリタリースウォードですね、そういったものは美術品として価値がない、ただの武器だということで処分ですから、登録を取りに行った時、あ、この刀は美術品としてダメだよというものはね、その場からも持ち出せないんです。処分になっちゃうんです。それで千葉県ではね、その家を壊したら刀が出てきたと、昭和26年からずっとやってますけどね、だいたいやるたびに150本出てくるんです。中にはこの長さが違うよ、あるいは面が違うよと、ここに書かれたものが違うよというあれもあって、新しくね取るんじゃなくて、これ違うから取り直してくれというのが1割しかないんです。ですから日本はね、日本刀がたくさんあるってことなんです。はい、すごいですね。ありがとうございます。すみません、わかりました。ですからその武器としてだけではなく、美術品としてですね、いいものがたくさんあると。なかなかそのね、いいものを作れないですよ、技術がないと。はい、じゃあありがとうございます。ありがとうございます。すいません、いや、今日は
Paint!